昼と夜昼のあとは夜よ夜のあとは昼よどこにいたら見えよ長い長い縄がその端と端が木製木製の匂いが庭いっぱい表の風が御門のとこで 入ろうかやめようか相談してた「心お母様は大人で大きいけれどお母様のお心は小さい」だってお母様は言いました「小さい私でいっぱいだって」「私は子供で小さいけれど小さい私の心は大きい」 だって大きいお母様でまだいっぱいにならないでいろんなことを思うから小さな疑い私一人が叱られた女のくせにって叱られた兄さんばっかしほんの子で私はどっかの親なし子 ほんのお家はどこかしらあるときお家の見える角へ来て思い出したのあのことを私はもっと長いこと拗ねていなきゃいけないのだって母さんは言ったのよ晩までそうしておいでってだのにみんなが呼びに来て 忘れて飛んで出ちゃったのなんだか決まりが悪いけどでもいいわ本当は機嫌のいい方がきっと母さんは好きだから冬の雨母様母様ちょいと見て雪が混じって降っててよああ降るのね お母様お仕事してるお母様氷雨の町を時々行くはみんな似たような傘ばかり「母様それでも七つ寝りゃやっぱり正月来るでしょうかああ来るのよ」とお母様春着縫ってるお母様このぬかるみが川ならいいな 広い海ならなおいいな「母様お船が通るのよ」「ギーチラギーチラ浪をして」「まあバカだね」とお母様こちら向かないお母様寂しくあてる左の頬に冷たい冷たいガラスです」 お菓子。「いたずらに一つ隠した弟のお菓子」「食べるもんかと思ってて食べてしまった一つのお菓子」「母さんが二つって言ったらどうしよう」「置いてみて取ってみてまた置いてみてそれでも弟が来ないから食べてしまった二つ目のお菓子」「苦いお菓子」「悲しいお菓子」 誰が,本当を誰が本当を言うでしょう私のことを私に。よそのおばさんは褒めたけどなんだか少し笑ってた。誰が本当を言うでしょう花に聞いたら首振った。それもそのはず花たちはみんなあんなにきれいだもの。誰が本当を言うでしょう 小鳥に聞いたた。ら逃げちゃったきっといけないことなのよ。だから言わずに飛んだのよ。誰が本当を言うでしょう。母さんに聞くのはおかしいし、私はかわいいい子なのそれともおかしなお顔なの誰が本当を言うでしょう。私のことを私に。 でしょうか「あそぼう」って言うと「あそぼう」って言う「ばか」って言うと「ばか」って言うもうあそばないって言うと「あそばない」って言うそうして後でさみしくなって「ごめんね」って言うと「ごめんね」って言う「こだまでしょうかいいえだれでも」 不思議、私は不思議でたまらない、黒い雲から降る雨が銀に光っていることが、私は不思議でたまらない、青い桑の葉食べている蚕が白くなることが、私は不思議でたまらない、誰もいじらぬ夕顔が一人でパラリッと開くのが、私は不思議でたまらない、 誰に聞いても笑ってて当たり前だということが金魚のお墓暗い寂しい土の中金魚は何を見つめてる夏のお池の物花と揺れる光の幻を 静かな静かな土の中、金魚は何を聞いているそっと落ち葉の上を行く夜のしぐれの足音を。冷たい冷たい土の中、金魚は何を思ってる金魚屋の荷の中にいた昔の昔の友達を。 明るい方へ、明るい方へ、明るい方へ、一つの葉でも日のもるとこへ、やぶかげの草は、明るい方へ、明るい方へ、羽は焦げよと日のあるとこへ、夜飛ぶ虫は、明るい方へ、明るい方へ、 一部も広く日の差すとこへ、町に住む子らは、積もった雪、上の雪、寒かろな、冷たい月がさしていて、下の雪、重かろな、何百人ものせていて、 中の雪寂しかろな空も地べたも見えないで木お花が散って実が売れてその実が落ちて葉が落ちてそれから芽が出て花が咲くそうして何べん回ったら この木は御用が済むかしら。星とタンポポ、青いお空の底深く、海の小石のそのように、夜が来るまで沈んでる。昼の星は目に見えぬ。見えぬけれどもあるんだよ。見えぬものでもあるんだよ。 ちってすがれたタンポポの瓦の隙にだまって春のくるまでかくれてる強いその根は目に見えぬ見えぬけれどもあるんだよ見えぬものでもあるんだよ私と小鳥と鈴と私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが 飛べる小鳥は私のように地べたを早くは走れない。私が体をゆすってもきれいな音は出ないけどあの鳴る鈴は私のようにたくさんな歌は知らないよ。鈴と小鳥とそれから私みんな違ってみんないい。 明日「町で会った母さんと子供ちらっと聞いたわ明日」「町の果ては夕焼け小焼け春の近さも知れる日」「なぜか私もうれしくなって思ってきたわ明日」 星の数、通しきゃない指でお星の数を数えているよ」「昨日も今日も」「通しきゃない指でお星の数を数えてゆこう」「いついつまでも」